しくね。最後まで頑張ろう。了解だ。問題ない。いけるぞ。分かったわ。ありがとう。ふかふかしたいな。了解だ。乗ってきた乗ってきた。ありがとう。いけるぞいけるぞ。私がありがとう。やれることをやるだけだ。さっさと終わらせてやる。了解だ。よろしくな。よろしくね。ありができた。問題ない。あの子の力を借りよう。ダイヤモンドダストシバ。ありがとう。問題ない。俺の獲物だ。ありがとう。任務完了だ。ありがとう。問題ない。ありがとう。ありがとう。抜けます。また会えたらいいね。悪いな。そうせかす問題ない。壊す。ライオン協力してくれないか。了解だ。コアを叩く。了解だ。ところでコアを叩く。了解だ。思い出の中で俺のそばじっとしていてコアを狙う。了解だ。一人じゃ問題ない。フォローする。フォローする。了解だ。了解だ。前でありがとう。見てる。借りができた。さっさと終わらせちまおう。俺には仲間がいる。俺のミスだ。気にするな。コアを狙う。了解だ。礼を言う。ありがとう。借りができた。礼を言う。壊すのが得意だ。了解だ。了解だ。一時撤退する。召喚獣の力が必要だ。ダイヤモンドダストシバ。一気にねじ伏せるぞ。
俺の獲物だ。手を貸してやる。オーケー。俺の獲物だ。礼を言う。ありがとう。問題ない。俺の獲物だ。フォローする。全力でいけ。ライオンは礼を言う。了解だ。礼を言う。仲間との勝利も悪くない。ありがとう。問題ない。問題ない。礼を言う。じゃあ礼を言う。じゃあ僕はベオル。よろしく。分かった。了解だ。私が壊す。ちょっと下がるね。よろしくね。よろしくね。了解だ。さっきの言葉を。あいつをやっつけろ。こう見えても僕は騎士だからね。俺には仲間がいる。お願いだから諦めないで。いつでも行ける。了解だ。ありがとう。悪くない。手を貸してやる。ありがとう。ありがとう。コアを狙う。私が戦う。了解だ。召喚獣の力が必要だ。ダイヤモンドダストシバ。手を貸してやる。
任務完了だ。ありがとう。ありがとう。また会えたらよろしくね。